伝統の技で細やかに彫り進められていく伊勢型紙。いくつも並ぶと波をイメージした模様が浮かび上がります。作品の繊細さっていうのが一番美しいポイントなんじゃないかなと、私の中では魅力かなと。和紙に彫刻刀で彫るのは大杉花王さん32歳。これは着物の染色に用いられる伊勢型紙の技法で、彫刻刀などを使って細かい模様を彫る伝統技術です。伊勢型紙の歴史は1000年前の平安から室町時代に遡ります。伊勢の地白子、現在の鈴鹿市のあたりで始まり、今日まで受け継がれています。足がしびれていても気づかないですし、朝から晩まで掘ってることもありますね。花王さんは普段中学校で非常勤講師として国語を教えていますが、江戸時代から鈴鹿市で伊勢型紙の技術を継承してきた大杉家の7代目です。伊勢型紙はもともと、簡単に言うと、お着物とか の布の柄を染めるために作られる型紙を作るものですかね。由緒ある伝統工芸ですが、50年以上前から着物離れや生活様式の変化に伴い、存続の危機に立たされてきました。伝統工芸、どの業界を見ましても後継者不足になっていると思うんですけども、それはやはりどうしても、生活できないというのが一番大きい理由かと思います。大杉家は1970年頃から型紙を彫る技術を新しい形で残す方法を模索してきました。その名も彫形画。伊勢型紙の技術で彫ったものを美術作品へと変えました。10種類以上の大小異なる点や細かい線を彫った型紙に色の違う和紙を重ね、その和紙自体に着色を施すことで立体感と奥行きを表現できるのが特徴です。繊細な技術が求められる彫形画の制作に没頭する姿は真剣そのもの。もうソフトの遊びが伊勢型紙でこう遊ぶみたいな、こんなん今日は惚れたよ、わあすごいなっていう風な感じのやり取りをすることがとても楽しかったので。花王さんの祖父、5代目大杉花水さんは、新しい工芸作品として彫形画の販売や展示を行い、花王さんもその技術に触れながら育ちました。しかし大杉家も転機を迎えることに。2008年、祖父の花水さんが余命半年と宣告されてしまいます。これだけ続いてきた家業ですので、まあもったいないなというのがまあありましたが、まあ親とも相談しまして、このままではこの業界も立ち行かなくなるというようなことで、辞めということに決断しました。この時花王さんは高校2年生。父の決定とは反対に、伝統文化を途絶えさせることはできないと家業を継ぐ決断をしました。江戸時代から続く代々のその伝統がなくなるってことはっていうことで、何にも考えずに、いやもう継ぐよっていうことを一言言ってしまって決断する運命だったのかなとは思いますけれども。祖父から受け継がれた彫形画の展示会は来年で50回目を迎えます。伝統にとらわれない色鮮やかな伊勢型紙がアート作品として並んでいます。先代から残された道具や先代らが彫った柄の技法を研究し、新しい作品制作を進めています。また7代目として家業を継ぐことには不安も感じていたといいます。私よりも前の6人がどういうことを思っていて
こういうふうに型紙を継承してきたのかっていうことをちゃんと伝えることができるのかなっていうのが一番の不安。より多くの人に伊勢型紙の魅力を知ってもらおうと、花王さんが始めたことがあります。本日ですね、講師を務めます、大杉花王と申します。教員としての経験を生かして、大学などで講演会や体験教室を開く活動も始めました。古文の柄を短時間で彫れるよう、初心者向けにプリントした型紙を参加者に配り、本格的な柄を簡単に彫るための工夫をしています。参加者は時間を忘れ、集中して彫り進めていきます。いや、すごい集中しちゃって、気づいたら1時間とか経ってました。実際この型紙作るのがそんなに大変だってことは知らなかったので、やっぱり日本の伝統で代々残していってほしいなって思います。作品としての型紙作りを体験する機会を設け、次の世代へ伊勢型紙を伝えていく花王さん。伝統を守るだけでなく、挑戦をしながら受け継いでいこうとしています。過去にとらわれずに今の時代を残すことっていうのを、模索していきたいと、それが何よりも大事なんじゃないのかなというふうに、思っています。